このサバは、自分で輸血できるのがいいね。ちゃっちゃと終わらせよう。音聞こえるけど今だけは来ないで。てきたし何でもするから許してください。何でもするんだな。じゃしゃぶれよ。はいわかりました。攻撃だけはしないで。ってはや。てか何にもしないし。あ、もうこりゃダメだわ死ぬやつだわ。てか気持ち悪い人が目の前にいて失神するのも当然だわ。ゾウは食べ始めたし、この人マジでヤバいやつや。こんな存在。食べるのに肉邪魔だな。剥ぎ取ってしまおうか。おやおやおや、むしゃむしゃ、あーマジ嫁、持って帰って嫁さんに食わせてやろうかな。よいしょよいしょ、よいしょよいしょ。全然動かねえなこいつ。こんにちは、ゆっくりです。最近ひどい夢ばかり見るね。現実のデイジーは、あんな夢みたいなことばっかじゃないよ。と言いつつも、いつもながら変態紳士さんに追われているんだけどね。今回お邪魔しているサバは、最初からエンフィールドを持っている PVP サバなんだ。とは言ってもこのサバには AI、つまりコンピュータの敵がいるから、協力してそいつらと戦うことも主な楽しみ方の一つかと思うんだ。とりあえずここに来るまでに、AI を何人か殺して、M14 とギリースーツを奪っておいたよ。やっぱギリースーツってかっこいいよね。実際にリアルで起用とは思わないけどね。今、機械名前が出ているのが AI だね。見つけたら構わず撃とうね。てか撃たないとあっちからどんどん撃ってくるから危ないね。で、おおバンデイット AI がいるしね。メインダウンメインダウン。こいつは何かいいの持ってるのかな？ち、しけてやがるぜ。まあ包帯とかはいくつあっても足りないからな、もらっといてやろう。じゃあの？場所は変わって病院に着いたよ。血液とかいっぱいあるといいな。ってプレイヤーさんいるねこれ、怖いね。とりあえずデイジーで大切なのは、意思疎通だな。はい、はい、フレンドリー？おう、アイムフレンドリー。おう、いや、アイムフレンドリー。名前は、エリックだ、そう呼べ。おう、オケイオケイ。私は、霊夢だそうよぜ。オッケーオッケー。病院中、入ってこい。おいやんじゃ、入るからな。撃つなよ。大丈夫かな？撃ってこないかな？チラ、チラ。チラ、チラ。血液はいるか？お前いるのか？ノーサンキューノーサンキュー。俺も今は、いらねえ。オッケーオッケー、レッツゴー、フォローミー。オッケー。ギリースーツありがとな。いいって、いいって、どうせ AI から、またもらえるし。で、どこ行くんだ？今銃声聞こえてるだろ？あれ知り合いなんだ。助けについてきてくれ。オッケーオッケー。変態紳士さん来たから注意しろよ。オッケーオッケー。結構近くなってきたな。AI だからって侮っていると負けるからな。俺がカバーしてやるから、行ってこい。オッケーオッケー。ちゃんと見ててくれよエリック。今、女の喘ぎ声聞こえたよな。聞こえた聞こえた。それが知り合いか？なわけないだろ。冗談だよ霊夢。ボーリーだよ。星、行き渡るぞ、カバーしろよ。クリアークリアー、オールクリアー。AI がコンテナのところにいるらしいからな、救出するぞ。世界大多、見つけたぞエリック。ゴーゴーレイム、発禁 AI 発禁。卵寝用紙、安全装置用紙、味方確認用紙。メインダウンメインダウン。やったぞエリック。オールクリアーエリック、おう、いやー。あれは友達だからな、撃つなよエリック。わかってますがな。ハローハロー、アイムフレンドリー。ハローアイムフレンドリーブ。何かいいの持ってたか、そいつ。いや何も持ってないや、ギリースーツいいな。いいだろ。おう。よし、早めにここから離れよう。そうだな。おう。おう、これは、いつぞやのお城の塔。こういうの見ちゃうと興奮しちゃうよね。全然興奮しねえけどな。しねえけどな。そうかそうか、そんなこと言ってんのも今のうちだぞ。ドヤ顔すんな。君たち、ゾンビ引き連れすぎだよ。一回そいつらまこうぜ。オッケーオッケー。って負けてねえじゃねえかー。いやーしくじっちまった。しくじっちまった。待ってろ、私がこのエイム力でヘッドショット着せたくそ。この下手くそ。ごめんなさい。てか君たちが早くまかないからでしょ。もう私は、先に登ってるからね。ってなんかいるしアイムフレンドリー、アイムフレンドリー。アイドントアンダースタンドイングリッシュー。ねえねえ助けて。二人とも助けて。うん、降りたいだけなのか、こいつは。オーケーオーケー、プリーズウェイト。サンキューサンキュー。二人ともその人いい人だから、撃っちゃダメだよ。おう、アイムフレンドリー、シーユーレーダー。そっか、エリックは英語できるんだったよな。ってさっき助けんかーい。頂上到着。俺もすぐ行くぜ。俺もすぐ行くぜ。おー、いい眺めだぜー。早く来いよー。戦闘も楽しいけど、こういう景色を見るのもデイジーの楽しみだよな。うん、うん、そうだな。そうだな。よし次は車を探しに行こうぜ。おい？よしね。そして。I know you love me! I know you can! Tell me never!
ラベちゃん。突然、ジャスティン・トネトネさんのベイビーを歌う外国のガキがいたり、エヴァ、気合いぽい。必死に走り続け、大量のゾンビさんたちの襲撃に対応し、ついに、おいお前ら、車見つけたぞ。え、どこどこ？どこどこ？ほら、あそこだ。え、どこどこ？どこどこ？お、あそこだな、見つけた。な、あっただろう？やっとあったな。ねえねえ、どこどこ？あの車は私がいただくぜ。いやいや、俺が最初に見つけたんだから俺のだ。だからどこなんだってば。心の綺麗な人にしか見えないよ。うわー。ほれ、前を見るんだ。すぐそこにあるだろう。あ、ほんとだ、あった。えっへん。どこも壊れてなさそうだね。そうだな、いいぞ、霊夢が運転しても。ほんとにいいのか？車運転するの久しぶりなんだ。サンキューエリック、ベリーサンキュー。いいって、今までお世話になったしな。ガソリンがねガソリンがない車は、ただの鉄くずだわ。そうだな、マジ言えてる。マジ言えてる。徒歩で、また探しに行くか。そうだな。このゾンビマジうめえ。さあって、次はどこ行くかな。ここから近くいのは、空港か。そうだな、空港だな。そこなら車以外にも何かあるだろう。こいつも食べれるかな。あいつがゾンビ食い終わったら、出発しような。おう。うおじゃあな、レイム、短い間だったけどじゃあな。このゾンビもうめえ、こいつはいける。ご視聴ありがとうございました。